天下無双の武、ここに極まれり。後世の策と馬長の雄により北条軍は崩壊。織田信長の有力な同盟相手である北条氏康が反乱軍についた。織田軍の強大な戦力は徐々に削られていく。また信長の持つ腕輪は一つであることも判明した。反乱軍にも井伊直虎が拾ったものが一つある。腕輪の数では完全に互角であった。他の腕輪を信長や妲己に先んじて見つければこの異界の戦いで有利に立てる。守勢に回っていた反乱軍の逆襲が始まろうとしていた。直虎殿、腕輪のことでまだ悩んでいるのですか？違うんです。いえ、それも違わないんですけど、今は元の世界でお仕えしていた家康様のことを思い出していました。どこにいらっしゃるのかな、また会えるかなって。それは心配ですね。この世界に来ているかもしれませんし、危険な目に遭っていないといいのですが。大変です。この先で襲われている者がいる模様。敵は妲己なる女と呂布です。呂布、あの鬼神もこの世界に来ているのですか？鬼神、そんなに強い方なんですか？ええ、私の世界では最強と名高い将です。
黒い鎧を身にまとった大男で、赤い頭飾りをつけていたと聞いたことがあります。あれ、私その人と戦ったことがあります。ここに来たばかりの時に。あ、だとすると腕輪を持っているかもしれません。信長様みたいなすごい力を使ってましたから。まずいですね。ただでさえ強い呂布が腕輪まで。しかし襲われている者を放ってはおけません。はい、不安ですが助けに行きましょう。敵はダッキとあの呂布。貨幣で挑むのは危険です。まずは呂布以外の敵を倒し、襲われている人たちを救いましょう。家康さん、これだけ誘っても仲間にならないんだ。何度でも申し上げる、この世界の状況もわからぬまま従うなど。煮え切らない男ね。いいわ、だったら抹殺しちゃう。このままでは殿が。どいてください、私がお救いしなければ。この先へは行かせぬ。お前の相手は私だ。これが俺の危険だ。あれは家康様。よかった、また会えた。それに皆さんのお姿も。母上、泣いてはダメです。ダメすぎます。負けん。今家康様を速やかに救うのが最善。新入りの言う通りだ。我らの手で殿と稲を助け出さん。ほら、家康さんの他にもお客さん。よっさん、楽しめそうでよかったじゃない。どうせ雑魚だ。お見事です。私も見習わなければ。さあ来やがれ。お前なんだ、人ひねりだ。頼みにさせてくれ。ようこそいらっしゃいました。こちらに来ると分かっておりましたぞ。さあさあ、紹介殿、我らで皆様をおもてなしましょう。なぜ私がこいつの下で。まあいい、目障りな連中は消してやる。なんと素晴らしい武勇。これは呂布殿が興味を示されそうですな。この程度で満足ってことはないですよね。
采配には困ったものだ。私の戦力に傷がついたじゃん。あらら、チンキューさんやられちゃったみたいよ。おう、少しは骨のある奴がいるようだな。を片付けてないでしょ。ならばさっさと終わらせてやる。失せろ雑魚ども。殿、お逃げください。リョフ、なんという部下。主は影が主です。方々が次々と。このままじゃ家康様が危ない。家康様は撃たせません。私が必ず助けてみせます。戦う殿こそ天下無双。分かってますよ。すぐ追いつきますから。俺に勝てると思ってんのか。お見事です。私も見習わなければ。
奴などどうでもいい。さあ来い、俺を楽しませてみろ。家康様、早く逃げてください。ここは私が食い止めます。主、こちら。すまぬ、ナオトラ、任せたぞ。腕輪を使えるようになったんだ。これでオラチ様も。ヨッさん、あなたは何のために戦っているんですか？楽しむためだ。他に何の理由が？戦を楽しむため？切ろう。平八、これにあり。少しは楽しめたぞ、その力。次までに使いこなしておけ。はい。なんとかリョクさんを退けたみたいです。感動しちゃいました。いろいろ任せちゃってすみません。あれ、リョクさん帰っちゃったの？もう仕方ないわね。みんな私を守って。時すでに遅しですよ。全軍、ラッキーを狙ってください。ブリアの力はいつでも使えるわけだ。よほど強い気持ちを抱いた時だけということか。貴様はここで口当てろ。この程度で満足ってことはないですよね。さあ、切ろう。平八、これにあり。と思ったのに。まあいいわ、叩き潰してあげる。やられちゃった。残念。でも面白いものが見られたから行くか。ダッチさんに逃げられちゃいました。でもでも、私たちの勝利ですよね。はい、今回はダッキがこの敗戦でおとなしくなるといいのですが。危ないところを救われたな、ナオトラ。素晴らしき働きよ。本当に素敵でした。イナの目には
ナオトラ様の姿がしっかり焼き付いています。ふん。そんな、あんな格好恥ずかしい。忘れてください。いいではありませんか。腕輪の力を引き出し、そして主君にも会えた。ナオトラ殿の悩みは全て解決できたのですから。確かにそうですね。リクソンさん、いろいろ相談に乗っていただいて本当にありがとうございました。この力でもっと皆さんのお役に立てるよう頑張ります。期待しています。信長にダッキーや呂布、彼らの考えは分かりませんが、これからも戦いは避けられないでしょうから。家康殿、あなた方も力を貸していただけませんか。なるほど、そのようなことになっていたとは。無論我らも協力させてもらおう。家康様、ありがとうございます。それにしてもダッキーですか。かつて彼女に会ったことがあるような。その時隣にはもっと大きな存在が。気のせいでしょうか。太平の世、気づく。射抜いてみせます。影、腕輪の力はいつでも引き出せるわけではない。よほど強い思いや覚悟を抱いた時だけということか。あれに秘められた力は美の女神アフロディーテ。おそらく命を賭して主君を守ろうとするナオトラ殿の美しい心に感応したのだろう。いえ、誇らしいことではありませんか。仲間も次々に増えていますし、こちらもかなり力をつけてきましたね。ええ、腕輪探索を続けつつ、そろそろ織田軍の戦力も削りたいところです。しかしどこを攻めるか。一つ気になっている勢力がある。信長と盟を結びながら静観に徹している伊達と魏の連合軍だ。彼らは何を考え戦に協力しないのか。もしかすると強引に従えられ信長に反乱する気を伺っているのかもしれない。ならば話を聞いてみてもよいのでは。あちらに応じる気があればですね。わかりました。では我々で接触してみましょう。
戦の招く絶望楽しく、とんぼ切りに切れぬものなし、戦の招く絶望楽しもうぞ。武装の部、ここに極まれり。腕輪の力を引き出したいい使者を送ります。腕輪の力を引き出した井伊直虎の奮戦もあり、反乱軍は奪起の関係を破り、徳川家康らを救出した。徳川主従は久しぶりの再会を果たす。だが喜んでばかりもいられない。未だ目的の見えぬ強大な敵奪起と呂布、反乱軍の前途にはまだ広大な暗雲が広がっていた。闇を少しでも振り払うため、反乱軍は次なる行動に出た。織田軍につきながら静観していた魏伊達連合軍、彼らに接触を図り真意を聞き出そうとしたのである。使者を送りましたが、敵軍は話し合いを拒否、防衛の準備を始めたとのことです。戦わねばならぬか。ま、一回ぶちのめしてやれば話を聞く気にもなるだろう。敵にはあの芝居もいるか。俺には少し荷が重いな。孔明、君がここにいてくれれば。全軍止まってください。この敵の布陣、きっと罠です。橋を渡った先におそらく伏兵が。迂回し逆に背後をつきましょう。すげえな、意図だけでわかるのかよ。
ジョシュは諸葛亮と机を並べた軍師。このぐらいの読みは当然だ。味方の英傑が徐々に増えていますね。頼もしい限りです。そうだな、このままいけば信長にも対抗できるかもしれない。絶叫を聞かせよ。ということです。この先も十分注意するのです。影か、我らの備えは万全よ。バカめ、どこからでも攻めてくるがいい。油断するなバカめ、足元を救われようぞ。戦火を見せる柱が今夜も終えん。彼らが体勢を立て直す前、奉仕祭と申す。いざ。これ以上の成果は上がらんぞ。撤収する。ご無礼なら、背中がガラ空きでございます。いつの間に敵の狙いは強撃だったのか。伏兵を見破っただけで俺は満足していた。相手の方が一枚上手ということか。伏兵には感づいておったようじゃが、それで油断するなど甘いわ。常に二の矢を用意する。それでこそ一流の軍師というものだ。標撃される前に本陣を捨てましょう。敵中を突破し、そのままあちらの城へ。囲まれる前に動いたが、やつのまんざらバカではないようだな。信長に組するとはうろたえものですね。綾の薫陶を授けましょう。あら、それは楽しみだわ。私を思い通りにできるつもりなのね。いいぞ、その調子だぜ。ご無礼なら、ボコボコにして止めさせていただきます。うろたえ者、アヤがしつけてあげましょう。正々堂々。
勝負だ。来ませ、相手となる。飛び出し、申し訳ございません。まさかさ、小十郎が破れただと。七度目に敵を。いいぞ、その調子だぜ。やはりこの戦、俺には何が重い。ごめん、どうすんだ。ここは兄者の軍がいるようだが。ええ、現着の顔に見えますね。どうやら芝居と戦っているようですね。諸葛亮、根拠、こんなところで再会できようとは。再会の喜びはまた後ほど。まずは兵を分け、私が来たと触れ回ってください。なるほど、芝居の読みを利用するつもりか。全軍に伝令を送ろう。孔明はやはりすごいな。兄者を守ってくれたも、これよりは拙者も貴殿だと堂々いたす。勝機は今、厳しく攻め立てます。伝令受けたまわった。我らの役目は労働か。行きましょう、ペルセウス殿。劣勢の中で兵を二つに分ける。今は従おう。よし、我らも雪村殿と共に進むぞ。俺が叶う相手じゃねえか。敵は兵を分けたようじゃな。それに諸葛亮が現れたと騒いでおる。くだらぬざれ言を。奴の名を出せば私が動揺すると思ったのだろう。そう都合よく諸葛亮が出てきてたまる。劉備のいる本隊を撃ち、即刻戦を終わらせる。背後は任せよ。その強さ、まさに無双。共に戦えることを誇りに思う。見事だ。これからも頼みにさせてくれ。我が知略を試させてもらおうか。雪村、感服いたします。来た知略、味わうがよいぞ。来たれ水流。俺の負けだ。まだ死ねぬゆえ、止める。見事だ。これからも頼みにさせてくれ。槍にかけ、来たれ水流。
すべて気にしています。ならば逆に急減し策だと疑わせましょう。芝居でもなら必ず疑うはず。そこまで見越しての行動とはさすが孔明様。その手に乗るか。そちらは陽動よ。南から迫る劉備の部隊を狙え。そなたの働き軍中随一よ。兵八これにやり。敵はこちらに集中している。陽動は成功しているな。それもペルセウス殿の働きあってこそ。私もより一層奮起せねば。奴らの必死な様、やはりこちらが本命だろうな。負けん。はうまくいったようだ。こちらの敵は手薄、容易に突破できよう。それも関羽殿の部があればこそ。そろそろ時が満ちます。デネ、例の部隊を率いているのはやはり威勢を持った軍師とのことです。本物の諸葛孔明か。芝中たちのリーダー、可能性はある。道は開けました。慎重かつ迅速に進みましょう。すごいな。その力どうやって身につけたんだい。ちょうどいい。我が知略試させてもらおうか。記憶に。バカな諸葛亮だと。義兄でも木造でもないのか。この戦場に私が来たのは偶然です。読めなくても何も恥じることはありません。面白い。やれよ諸葛亮。この欧州の竜が相手じゃ。やはり孔明はすごい。君が来てくれて助かった。玄直が耐えてくれたおかげです。ところでこの世界は一体。なるほど、事情は理解しました。想定外の不可思議な世界。脱するためには力を合わせるしかないようですね。うん、兄者のためこの世界でも我が武を振るわん。私も微力ながら尽くしましょう。雲長、そして諸葛亮、月へ
会えて嬉しく思う。これからもどうか私を支えてくれ。ええ、劉備殿。ところでそちらの方々は。わしらは信長の妙な力に無理やり従わされてな、抗う気を伺っていたのよ。しかし信長様の力はあまりにもお強い。考えなしに挑んではまたねじ伏せられてしまいます。だからあなた方の力を試させてもらったの。信長殿に対するだけの力があるかどうか。皆の優れた武勇、そして団結力、お見事でした。これからはどうか共に戦わせていただきたい。そういうわけだ。まさか異論はあるまいな。ええ、こちらとしても戦力が増えるのはありがたいことです。ところで信長はゼウスと手を組んでいるのか。腕輪の力を何に利用しようとしている。詳しいことは知らぬが、やつに腕輪を託した者がいるとは聞いたことがある。じゃが腕輪を渡した者の目的がどうあれ、信長はそれに従うような男ではない。むしろあの力を利用し己が思うことを成し遂げようとする、そういう男じゃ。戦力を整えたとして一筋縄ではいかんじゃろうな。天かける竜となる地の小十郎、この芝中達の戦も人も孔子祭関雲長、この諸葛孔明、竜の妻としての誇り。俺は執着。道が開けた。でどちらが先に行く。私が。腕輪を盗んだあの男、許してはおけぬ。半人などに目をかけるからそうなるのだ。まさか我らを欺きここに忍び込むとはな。責任は取る。待っているがいい、ペルセウス。信長と直接対する前にもう一つ下しておきたい勢力がある。孫権の軍だ。父上もこの世界に。ああ、かなり以前からな。信長にも頼みにされているようじゃ。俺も会ったことがあるが、虎を名乗るなかなかの猛者だったな。そうか、あれはお前の父親か。うん、父上ならこちらの事情を話せば分かってくださるかもしれぬ。だといいがな。念のため
俺はちょっくら準備を整えとくぜ。お前らは先に行っててくれ。承知しました。宇治安殿、もしもの時はよろしくお願いします。軍に所属する者も増えてきたことですし、戦に出ない者は修行に送ってもいいかもしれませんね。うん、皆が力をつければ闘争もより楽しめよう。賛成していただけて何よりです。では準備を整えておきますよ。なかなかに伊達な鎧じゃな。伊達とはよくわからんが、褒めているのか。これは俺の誇り。鎧と槍、そして馬と共にあってこその金馬長だ。ほう、己の武者ぶりに並ならぬ美学を持っておるか。まこと戦場に三千たる猶予。政宗、お前はいつもそんなことを考えて戦っているのか。見た目で勝てるほど戦とは甘くはあるまい。さりとて見た目は大事よ。内面、うん、さればならば。月英殿の発明の腕を見込んで頼みがあるわ。大きな蒸し器を作ってくれないかしら。一度にできるだけ大量の肉まんを仕上げたいの。肉まん作りは孔明様も得意としています。その妻たるこの月英も同じこと。協力することは構いませんが、なぜか聞いても。もちろん私の作った肉まんを皆に食べさせるの。お腹が空いたまま戦っても力が出ないでしょ。そういうことなら力を貸しましょう。早速材料を調達しなくては。あなたが良い方でよかったわ。これで私の思い通り。え、なんでもないわ。よろしくお願いね。おお、カウン殿。いえ、観光、いや完成帝君。義に生涯を捧げし、義の伝説とご一緒できることを、この直江兼続義戦士として光栄の至り。拙者こそ大義を信奉する若者にまみえ嬉しい限りだ、兼続殿。おお、さすが義の完全伝説関羽殿。関羽殿が義という言葉を言うだけで私の心は打ち震えますぞ。関羽殿、この兼続に誠の義とは何か教えていただきたい。誠かどうかは分からぬが、拙者の思う義であれば。ぜひ。義とは何よりも重く何よりも尊い主従の義、民との義。それらを守らずして拙者は生きていくことはできぬ。主従の義とは誓いを違えぬこと。民との義とは民の苦しみを知り共に歩むこと。いずれも兄者と拙者が心がけていることでござる。なるほど、いずれも言葉より行動で示せということでございますな。ならば不肖兼続、ここに誓いましょう。関羽殿の進言に従い民に義を示さんと。その志まことに立派なれど、くれぐれも無理はなさるな、兼続殿。当該殿って昔文官だったんですよね。うん、それあ、うん、と言ったか。綾殿、
いくつか尋ねたいことがあるのだが、いいだろうか。ええ、もちろん。さあ、何なりとおっしゃってください。うん、アヤ殿は大そう、穏やか。アヤ殿はとても上手に仲間を教え、皆には愛を諭して差し上げています。常に慈しみの心で接すれば。薫陶、魅力的な言葉だわ。私は身内を餌付けしてばかり、少しは言葉で操れるようにと思っていた。春夏は料理が得意なのですか。そうね、息子が我を失うほどの好物を作れるけれど、このよかったら。で、関雲長、義の刃持て、乱世を打ち払わん。これは執着。この関雲長、真の三国無双なり。これでよかろう。関雲長が義の刃、この戦場にて示さん。
反乱軍は魏伊達連合軍を破り彼らを仲間とした。これにより織田軍に加担する勢力は絞られる。呉の孫権の勢力と魏軍の一部である。反乱軍と織田軍の戦力はほぼ互角となったが、依然として織田信長の真意はつかめなかった。背後にいる者の正体も見えぬままである。そんな中、孫権はさらに信長の力を削ぐため父孫権の説得を試みる。だが無情なる親子の戦いは目前に迫っていた。世界の危機、そしてゼウスとやらの策略か。お前たちの言い分は分かった。では父上。だが俺はすでに信長と盟約を結んでいる。孫家の長としてこれをたやすく保護にすることはできぬ。しかしこのような時に家族で争っている場合ではありません。そう思うのならば、ケン、お前がこちらに下ればいい。そうできぬだけの信念を持っているならば、たとえ親兄弟であろうと牙を向け。父上。わかりました。虎の子として武を持ってあなたを説得してみせましょう。ふん。やリクソン、戦となれば君が指揮を取るのだろう。成長を楽しみにしているぞ。周遊殿、承知しました。陸白玄、全力で参ります。無駄に争いを長引かせたくない。拙者が参ろう。私が迅速に父を倒そう。殿、わかりました。全軍、進軍を援護してください。孫権様、私もお供いたします。ありがとう、天使。お前はいつも私の心に寄り添ってくれるな。主膳殿、帝鳳殿、前線はお任せします。敵軍を引きつけておいてください。分かった、俺たちに任せてくれ。なぜ孫権殿は信長と組んだのか、今後明らかにされるまで耐えん。思ったより敵が少ない。敵軍には周遊殿がいるはず。何かと策だと考えないでしょう。さあ切ろう。兵八これにやれ。戦果を得せればマシだが、よくにやむを得ん。お見事です。私も見習わなければ。孫権様に会いたいなら私を倒してください。戦いたくはないが仕方ない。孫権様、止まって。それ以上進んじゃダメ。拙者が参ろう。いや、うん、悪いが、はい、ここは通してもらう。周遊様のためだもん。ここは通さないから。私も引くわけには参りません。孫権様のため道を開けてもらいます。怖いけど引けません。だって孫作様のためだから。それは私も同じです。大切な人のため戦わなければ。さあ切ろう。李八これにやる。これで勝ったと思うなよ。俺に勝てると思ってんのか。俺が叶う相手じゃねえか。鮮やかな武だ。大輪の花のごとくだな。
きください。ケン、この話はもう終わったはずだ。父を引かせたくば力ずくで来い。来たれ水流。どうしたケン、この程度で俺は倒せんぞ。やはり父上はお強い。親父、あとは任せてくれ。ここは俺がいれば十分だ。おう、策か。そうだな。剣の刃にはまだ迷いがある。やはり兄上の軍が控えていたか。殿、一度お下がりください。例の手を使います。わかった、頼むぞリクソン。敵軍の分断は成功したぞ孫策。このまま押し潰せ。まあお強いのですね。私も勇気づけられます。増援部隊を投入せよ。増援はこれだけではない。果たして耐えられるかな。総員、ひるまずを返せ。孫策、君は待機していてくれ。とさせてもらう。全てを追い込むのだ。希望を駆使し退ける。よし、このまま畳みかける。リクさん、僕の手はまだなのか。まだです。もう少し耐えてください。お前結構やるな。その調子でいけ。お見事です。私も見習わなければ。俺の腕見せてやる。お前はここで倒す。お前結構やるな。その調子でいけ。よし、本陣を叩け。リクソンのやつ動かねえな。副兵とかあるんじゃないか。うん、リクソンは才能豊かな若者。気を緩めるわけにはいかんな。敵将、そこを動くなよ。敵将の色、この俺が相手だ。来い、すべてを飲み込むのだ。さあ、切ろう。兵八、これにやり。雷門が槍にかけ、来たれ水流。その差がありすぎて記憶に拙者が舞う。これは見事に負けちまうとはな。待たせたな。親子揃って援護に来てやったぜ。
主義、孫権殿の指揮のもと大井作戦に参加する。間に合いましたか。敵に気づかれないよう囲んでくれましたね。なるほど、剣は苦戦を装っていたのか。援軍の動きから我らの目をそらすために。剣人様のこと甘く見すぎたみたいね。いつの間にか成長しているものだな。この父も決死の覚悟で戦わねばなるまい。鮮やかな武打、大輪の花の如くだな。俺は孫権の相手をする。お前はヤスの娘を頼むぞ。わかりました、お父様。あなたこそ真の三国無双ですね。みんなよく耐えてくれた。今度は我らが攻める番だ。はい、参りましょう孫権様。大使じゃ、お前も共に兄上のところへ行くか。喜んでお供しましょう。先ほどはリクソンにしてやられましたが、ここは通せません。中、私も止まることはできる。押し通らせてもらうぞ。やってくれたな、ケン。俺も気合い入れていくぜ。兄上にはまだ及びません。ここは是が非でも通していただきます。うまくはめられてしまったな。ああ、いいじゃないか。リクソンの成長を素直に喜ぼうぜ。お強いのですね。私も勇気づけられます。この一戦と共に進まばよい。孫様に戦う理由があるの。だから剣人様、本気で行くわよ。分かっている。そう、正々堂々勝負しよう。姫様、申し訳ございません。刃を向ける儀礼、お許しください。正直、私はワクワクしてるんだ。一度、本気の連士と戦ってみたかったから。よく前線を支えてくれました。さすがは自然殿です。ああ。見たか、リクさん。俺は家系だけの男じゃない。キロ、いざ戦わん。久しぶりだな、宇治安。お前は信長の考えを理解してると思ったが。これにやりてんだ。その上でこっちに連れた。あとは一度てめえと本気でやりたいと思ってな。そういうことなら受けて立とう。虎と獅子、最後に勝つのはどちらかな。お見事です。私も見習わなければ。拙者が参ろう。やっとたどり着けました。成長したな。もはや言葉は不要だ。かかってこい、ケン。キロ、
のかすとは。見事なものだ。立派に成長したな、ケン。この戦、俺の負けだ。約束通り、お前たちに従おう。ケン兄様、かっこよかったわよ。ケン、大志寺、お前らと戦えて楽しかったぜ。ありがとうございます。ですが、この勝利は皆のおかげ。中でも、リクソンとウジアス殿の尽力があってこそです。うん、リクソン、君の成長には驚かされたぞ。いえ、ウジアス殿が間に合わなければ危ないところでした。すまねえな、虎と戦えると思ったら浮かれてついめかし込んじまったウジアスは相変わらずだな。俺も一度本気で戦いたいと思っていた。願いが果たせて嬉しいぞ。父上、ところで信長の狙いは何かご存知ですか？俺の口からは言えん。だが信長には信念がある。俺は戦いを通じて奴の覚悟を感じ、力を貸すことを決めた。信長のやり方が気に入らぬのなら、納得いくまでぶつかり合うがいい。真意が知りたいなら何度でも本人に問いかけよう。それ以上は教えていただけないのですね。わかりました。ならば私たちは信長に挑み続けましょう。納得いくまで何度でも。孫文代、くしゃ。孫白、休養期孫昌公、周公金、戦場に勝利の調べを。へへ、私頑張っちゃうよ。私、俺は執着。織田軍がすぐ近くまで攻め寄せているとのこと。率いているのは光秀殿です。なんと父上が。明智光秀、魔王の側近か。こちらの著しい戦力増加を危ぶんだのかもしれぬな。だったらきっと真っ先に腕輪の持ち主が狙われるわね。私ですか？ああ、間違いないだろう。信長、そしてゼウスと戦う切り札、何としても守り抜かねば。はい、力いっぱい頑張ります。父上には久しくお会いしておらぬ。わらわも行くのじゃ。
天下無双の武、ここに極まれり。お前そっちの世界じゃ有名な武人らしいじゃねえか。おう、あんたも相当腕が立つらしいな、孫作。挨拶代わりっちゃなんだが、立ち会ってみるか。うう、話が早いじゃねえか。けど今はやめとくぜ。どうした、臆病風か。そんなわけがあるかよ。俺とお前が立ち会ったら止まらなくなるだろ。もし怪我でもしたらみんなに白い目で見られるぜ。この大事な時に何やってんだ。あ、そんじゃ。軍略の大語る孫子の姓がこのような怪談時とは驚きじゃねえ。もっと線の細い軍師伝とした男かと思っとったよ。まあ書をしたためたソアさん。ねえ、何をしているの。折り紙よ。鶴を折ってるの。鶴を折る。紙で作ってるってことよね。すごいわ。私にも教えてくれない。いいわよ。ここをこうして花みたいに開くと。すごい、本当に鶴ができてる。ねえ、もう一羽作ってくれない。もう翔子ったら、なんだか妹にせがまれてるみたい。翔子、そなたこちらの世界で何ぞ面白きものを見ておらぬか。面白いもの。私一人であんまり遠くに行くなって言われてるから。オム、わらわも似たようなものじゃ。父上にいつも止められておっての。あ、それじゃあ私と面白いもの探しに行かない。一人じゃダメだけど二人ならいいよね。一緒に秘密探検しよう。はあ、それじゃあわらわはそなたの考えに乗るぞ、翔子。はーい、決まりだね。これから一緒に張り切っ。おなご、これから。あ、貴様。でも、だったら私も。バカめ。なんでそうなるのじゃ、バカ。家康様って。タング。あれ、は、日の。へぇ、小京殿からそう言われると。本当？なんと、いや、それを。やった。大京さん、あなたお姉さんって感じがするわね。え、そうでしょうか。いつも他の人のことをすごくよく気にかけてる。だからきっと下に兄弟がいるんだろうなと思ったの。はい、そうなんです。私ちょっと元気が良すぎる妹がいて。
あの子には心配させられてばかりなんです。それとよくわかはい、こちらこそ。美しい音色だな。ん、おお、半蔵殿か。気配なく忍び寄られるとは少々驚いたぞ。影ゆえ容赦願う。あなたもふしょ、それいずれ。Thank you.